今日の1ラウンド目、お昼なんですけどやってまいりました。ちょっと14号が台風の14号が結構近づいておりまして、この辺りあさってとかに一番近くなるみたいなんです。ほんで朝はもう風もすごい吹いてて、サイズもみるみるどんどんアップしていってたんで、白波とかもすごくえげつないことになっとったんで、ちょっともう私朝はやめてまして、ほんでお昼なんかちょっと風も止んでんのかなと思って見に来たんです。ほんでそんなにチェックせずに入ったんですけど、入ったら波待ちの時だから波チェックの時こうセット感やったみたいで、入ってちょっとしたらセット入ってきて、結構思ってたよりありました。もう途端にドキドキドキってしましたね。今日舐めてたらあかんやんと思って、やっぱり台風の中侮れないです。急にでかいセットとか来ますねほんで今日もまだ多分これどんどん上がっていくと思うんですけど、とりあえず1本2本は乗りたかったんで頑張っておったんですけどちょっと巻かれたらしんどかったですね。でもう乗れたって言っても全然まともには乗れてないんですけど、一応滑り降りれたんで、ほんで波にぐるんぐるんってされて、もうヘトヘトになって出てきましたもう今日はやめとこうと思いますで明日からはもう上がってくるから、どっか台風なんか避けれるポイントがあったらまた入ってみたいなと思います。入れるようだったらビデオ撮影も